皆さんおはようございます。くまさんの YouTube 農業大学講師のくまさんです。今日も農学に関する面白い分野について皆さんと一緒に学んでいきたいと思います。突然ですが皆さん、日本酒ってお好きですか？お酒は飲まないよという方もいらっしゃると思いますが、日本酒が好きな方が身近にいるよという方も多いと思います。今回はこの日本酒について皆さんと一緒に勉強していきたいと思います。でも日本酒っていろいろな専門用語があってなんだか難しそうという方多いと思います。お店で注文するときもよくわからないので、辛口のものをとかフルーティーなものがいいですと注文されていらっしゃる方多いと思います。実は私も日本酒について勉強するまでは日本酒全く分かっていませんでした。今回は日本酒について一から勉強した私が、ざっくりこれだけ知っておくだけで日本酒がよくわかる、それだけじゃなくて周りの人に自慢できちゃうよということを厳選して皆さんにお届けしたいと思っています。そして講義を通じて、日本酒ってこういう飲み物だったんだ、面白いなとか、よく聞く吟醸酒ってこういうものだったんだ、興味深いなと思っていただければと思っています。ところで皆さん、日本酒を飲んでいてよく聞く言葉ありませんか？吟醸酒とか麹ってよく聞きますよね。でもよく分かっていないなという方も多いと思います。そのため今回の講義の1回目と2回目では、日本酒の中で最も知りたいこととして、純米酒と吟醸酒、それに麹と山田錦について解説させていただきたいと思います。正直言ってこの4つの言葉さえ理解していれば日本酒どやれると思っています。続いて日本酒の歴史や文化についてもご紹介させていただきたいと思います。日本酒のルーツってどの時代から始まったか皆さんご存知でしょうか？この紹介の中で皆さんもご存知のあの映画も登場します。そして最後に、日本酒においてさらにこんなことも知っておくと面白いよということをご紹介したいと思います。木元ってなんか聞いたことありませんでしょうか？なんかいいお酒のことですよね、という方にぜひ見ていただきたいと思います。それでは今回も一緒に楽しく勉強していきましょう。まず今回第1回目の講義では、純米酒と吟醸酒、この2つの言葉についてご紹介させていただきたいと思います。これ私の感想なのですが、正直に言えばこの2つの言葉、純米酒と吟醸酒、これさえ覚えておくだけで友達と日本酒について話していてもマウント取れると思っています。では早速純米酒から見ていきたいと思います。これ実は簡単なんですよ。お米と米麹、酵母、そして水だけでできた日本酒、これが純米酒です。って思われるかもしれません。米麹については次回の講義の中で詳しく説明させていただきたいと思います。原料が4つだけで作られた日本酒、これが純米酒なんですね。まあ正確な定義上さらに細かなこともあるのですが、友達と話すレベルではこれだけで十分でいいかなと思っています。日本酒の資格を取りたいという方にはぜひこの動画を見て、ざっくり日本酒について学んでいただいた上で、より専門的な動画やテキストに進んでいただければと思っています。さて純米酒、どういうものかは分かりましたね。スーパーやレストランで見かける特別純米酒とか純米吟醸酒とありますが、いずれも純米とついているものはお米と米麹、酵母、水だけでできた日本酒ということでした。では純米酒ではない日本酒って何が入っているのということですよね。何かが含まれているため純米酒と名乗れない日本酒があるわけですよね。純米酒と名乗っていない日本酒に含まれるもの、それは醸造アルコールです。純米以外の日本酒では通常原材料名に米麹のほか醸造アルコールと記載されています。ぜひ今度スーパーに行った時に日本酒のラベルを見てみてください。純米酒と記載されていない日本酒には醸造アルコールと記載があるはずです。この醸造アルコール、どんなものなのでしょうか？そのことを知る前に、ざっくり日本酒の製造方法についてもお伝えしたいと思います。この講義ではもちろん日本酒の重要なことを厳選してお伝えしていきたいのですが、講義を通じて
製造方法や周辺知識も勉強することで、皆さんに日本酒って面白いなと感じてもらいたいなと思っていますので、少々長くなってしまいますことをご勘弁ください。日本酒って簡単に言いますと、お米と米麹、酵母、そして水から作られます。麹や酵母がどんな働きをするかについては次の講義の中でお伝えしたいと思いますが、いずれもお米から日本酒を作るのに必要な微生物なんです。日本酒はお米からアルコールを作り出した飲み物なんですが、お米から簡単にはアルコールって作れないんですよ。大きく分けて2段階を経ることでお米からアルコールが作られるんですね。まずお米のでんぷんを糖に変える工程、そしてここで生まれた糖をアルコールに変える工程、この2つですね。そして第1段階のでんぷんから糖に変えるのが米麹、糖からアルコール、つまりエタノールを作り出すのが酵母なんです。後でしっかり見ていきますので、今はなんとなく麹と酵母という2つの微生物がいて、この2つが日本酒作りに欠かせないと覚えておいてください。この日本酒を作るための原料、お米と米麹と酵母、そして水が混然一体となった液体があります。この液体のことをもろみと言います。このお米と米麹と酵母、そして水が一体となった液体、ここに醸造アルコールを加えるんですね。醸造アルコールは食用エタノールとも言われていて、アルコール度数の高い液体ですね。この醸造アルコール、なぜ日本酒の製造過程で加えるのでしょうか。それは風味を向上させる効果があるからなんです。日本酒に含まれる香り成分は水に溶けにくくて、アルコールに溶けやすい性質があるんです。ちょっと難しいですが、そういうものだと思ってください。日本酒に含まれる香り成分はアルコールに溶けやすいんですね。そのためお米、米麹、酵母、水が混ざった状態から日本酒を絞る前にアルコール度数の高い醸造アルコールを加えると、絞った後に残るお米のカス、このカスに残ってしまう香り成分を液体に移す効果があるんですよ。醸造してせっかく生まれた日本酒の香りを商品である液体に移すために使う、それが醸造アルコールなんですね。この後ご説明する吟醸酒では特有の吟醸香があるのですが、この吟醸香の元となる香り成分も水に溶けにくくてアルコールに溶けやすい性質を持っているため、吟醸香の引き立った商品を提供したい場合にはどうしても醸造アルコールを使用することが多いんですよ。醸造アルコール、ご理解いただけましたでしょうか。本来日本酒はお米と米麹、酵母、そして水のみで作るものなんですが、日本酒特有の香り成分はアルコールに溶けやすい性質があったんですね。そのため日本酒を絞る前にアルコール度数の高いお酒である醸造アルコールを加えることで、その香り成分を商品に移行させる、これが醸造アルコールでした。かつて戦中戦後の米不足の時代には、全国の蔵元では日本酒の増量のために醸造アルコールを加えていた時代もありました。でも現在使用される醸造アルコールはこうした水増しのためではなく、あくまで日本酒の品質向上が主な目的となっています。はい、純米酒がどんなものかは分かりましたね。お米と米麹、酵母、そして水だけで作られた、これが純米酒でした。そして日本酒の香り成分をしっかり日本酒に移す目的で使用されるのが醸造アルコールで、この醸造アルコールを使用していない日本酒、これが純米酒と呼ばれるんですね。ちなみにこの純米酒、わざわざ日本酒のラベルに明記することもあるんですが、それだけ消費者からすると価値が高いということになりますよね。もちろん食品添加物である醸造アルコールを加えていないよ、余計なものは加えていないよという意味もあるんですが、日本酒の味も変わってくるんです。純米酒の味としてはリッチとかふくよかとかフルボディと表現されることが多いです。醸造アルコールは無味無臭のアルコールなんですが、この醸造アルコールを使用していないため、その分日本酒の味が濃く現れるんですね。そのため純米酒はこのように表現されるんです。この純米酒、料理と合わせる場合、この濃厚な味わいにマッチするものによく合うんです。肉料理や旨味の強い煮込み料理は
純米酒と素晴らしい組み合わせになるんですよ。また純米酒は後ほど紹介させていただく吟醸酒のような強い香りがないため、料理の邪魔をすることがなく、幅広く料理に合わせることが可能です。そのため食中に飲む日本酒としても重宝されています。はい、ここまで純米酒について説明させていただきました。では続いて今日ご紹介させていただく2つ目のキーワード、吟醸酒についても見ていきたいと思います。皆さん、吟醸酒って聞いたことあると思います。なんかちょっと高級な日本酒なんですよね、という方おっしゃる通りです。普通の日本酒に比べて製法がやや特殊なので、その分コストが上がってしまうんですよ。ではどんな点が特殊なのか見ていきましょう。結論から申しますと、吟醸酒や大吟醸酒という日本酒は、原料となるお米の表面を削ってその中心部分だけを使っているんですね。中心に近い部分のみを使う、だからコストが上がるんですよ。ではなぜお米を削った日本酒を作るんでしょうか。それはそうすることでフルーティーな香りのする日本酒ができるからなんです。皆さん、日本酒の中でフルーティーな香りを持つものありますよね。リンゴやバナナのような果物の香りを持つものです。ざっくり言って、こうした果物のような香り、これを吟醸香とか吟醸花と言ったりするのですが、この吟醸香を持つ日本酒、これが吟醸酒や大吟醸酒だと思ってください。こうしたフルーティーな香りを持つ日本酒は、女性や日本酒に馴染みのない方に受け入れられやすいんですね。そのため日本酒の出荷量に占める吟醸酒や大吟醸酒の割合は年々上がっていることが、農林水産省の出している統計からも明らかになっています。こうしたフルーティーな香り、日本酒で作り出すのは実は本当に大変なんですよ。ワインだとブドウの香り、ビールではホップなど原材料に由来する香りがあるんですが、日本酒では原料の米や米麹には香り成分がほとんど含まれていないんですよ。お米と米麹、水、酵母といった日本酒の原材料を混ぜた液体、もろみと言いましたね。このもろみが発酵する間に酵母が持つ酵素の働きで香り成分が作り出されるんです。そしてこの酵母は厳しい条件下に置かれると、この香り成分を多く作り出すそうなんですよ。酵母は生存に厳しい条件になると生きようと必死になるんですね。その過程の中で香り成分が生まれるんです。酵母にとって厳しい条件、それは主に2つの要素を変えて生み出しています。その1つ目が酵母の餌を少なくすること、そして2つ目は低温にすること。この2つの条件を変えることによって酵母にとって厳しい条件にするんですね。そしてこの厳しい条件下に置かれることで、酵母はフルーティーな香りを作り出すというわけです。フルーティーな日本酒、私も大好きなんですが、酵母にストレスを与えて生み出されるものだったんですね。では実際に酵母にどのようにストレスを与えていくのか、詳しく見ていきましょう。まず一つ目の条件として、酵母の餌を少なくするとお伝えしました。酵母の餌とは具体的にはミネラルやタンパク質なんです。そしてこのミネラルやタンパク質はお米の表面に近い部分に多く含まれているんです。つまり酵母にストレスを与えるために酵母の餌を少なくしようとすると、お米の表面を削る必要があるわけです。お米の表面を削るってイメージつかないかもしれません。写真で見ていただくと分かりやすいんですが、お米ってご存知の通り楕円形をしていますよね。この表面を削っていくと小さなビーズのような形に近づいていきます。お米ってこんな風に削ることができるんですね。どんな技術を使って削っているのか、とても興味深いんですが、ここでは省略したいと思います。このようにお米を削ることで酵母の餌となるミネラルやタンパク質を少なくする、これが酵母のストレスとなって酵母がアルコールを生み出す際にフルーティーな香りを作り出すんでしたね。ではどれくらいお米を削るんでしょうか。結論から言ってしまうと、お米の削る量によってできる日本酒の名前が変わってきます。お米の表面の 40% 以上を削ってできる日本酒のことを吟醸酒、そして表面の 50% 以上を削ってできる日本酒のことを大吟醸酒と言います。吟醸酒と大吟醸酒、よく耳にしますが、
お米の削る量によって決まっているんですね。大吟醸ともなるとお米の半分以上を削って残った真ん中の部分だけを使う。それはコストもかかりますよね。ちなみに日本酒のラベルにはよく磨き何パーセントと書かれていたりします。これはお米を何パーセントまで削りましたという意味で、数字が小さいほどたくさん削ったという意味になります。私もよく混乱してしまうのですが、例えば磨き2割3分とはお米の 77% を削りましたよという意味です。この場合、この日本酒は 50% 以上お米を削っていますので大吟醸酒になります。そして酵母にとって厳しい条件となる要素の2点目は低温でしたね。一般的に酵母がアルコールを作る最適な温度は25度から26度と言われているそうなんですが、これを10度前後の低温にします。酵母の適温からすると随分低い温度ですよね。この10度前後という低温で酵母に頑張って発酵してもらうことで、酵母にとってストレスとなり、フルーティーな香りを作り出すことになるんです。改めてまとめてみますと、酵母にとって餌を減らして、そして低温にすることで酵母が飢餓状態に置かれます。酵母は必死に生きようとする。その過程の中で果物のような好気成分を作り出すんです。この果物のような好気成分、これを吟醸花、あるいは吟醸香というんですよね。この吟醸香、成分としては青リンゴや熟した洋梨のような香りがするカプロン酸エチルと、バナナのような香りがする酢酸イソアミルがあって、いずれも果物に実際に含まれている香り成分なんです。今度吟醸酒を飲まれる機会がありましたら、香りを嗅いでみてください。確かに青リンゴやバナナのような香りすると思います。ところで皆さん、これは純米酒の説明の際にお伝えしたんですが、日本酒の香り成分は水には溶けにくくて、アルコールに溶けやすい性質があったんですよね。そして吟醸酒の特徴ともいえる吟醸香も同様に水に溶けにくくてアルコールに溶けやすいんです。つまり日本酒をタンクの中で醸造して絞る際、アルコール度数が低いと吟醸香が液体、つまり日本酒の方に移らずにカスの方に残ってしまうんです。こうなってしまうと、せっかく吟醸香が出たのにもったいないですよね。そこで生じた吟醸香を日本酒に移すようにするために、アルコール度数の高い醸造アルコールを加えるんでしたね。この醸造アルコール、決して水増しのために加えているのではなく、日本酒の品質向上のために加えられているものでした。一方でスーパーやレストランで日本酒を見てみると、純米吟醸や純米大吟醸という表記を見かけることがあるかと思います。これらはどういうことでしょうか。皆さんお気づきの通り、これらは純米を名乗っていますから、醸造アルコールを添加していない日本酒なんですね。つまり純米吟醸や純米大吟醸は醸造アルコールを加えなくてもいいくらい、しっかりアルコール度数を高めて吟醸香の香り成分が液体に移るようにした日本酒ということになります。吟醸酒や大吟醸酒ってお米を 40% や 50% 削っているんですよね。そうした中で酵母に頑張って発酵してもらうことで吟醸香は生まれていました。でも酵母が活動するのに適していない中で発酵が行われているため、当然アルコールの生成は難しくなります。つまりアルコール濃度を上げるのは一般の日本酒を作るのに比べて難しいんですよ。日本酒の専門家はこのように話しています。アルコールを添加できない純米大吟醸酒では、お酒に含まれているアルコール分は全て酵母によって作られなければなりません。したがって発酵の末期までしっかりアルコールを作るよう、酵母の発酵力を維持する必要があります。お米を半分以下まで磨いて、酵母にあまり栄養を与えないようにして、酵母を生かさず殺さずといった状態に保つ低温に置いて十分なアルコール度数を生み出すことは大変なものです。はい、皆さんいかがだったでしょうか。これだけで自慢できる日本酒第1回目は純米酒と吟醸酒について勉強してきました。これで皆さんスーパーやレストランに行っても悩むことは格段に減ったと思います。純米酒はお米と米麹、酵母、そして水のみで作られた日本酒のことでしたね。
ただ日本酒特有の香り成分は水に溶けにくくてアルコールに溶けやすいため、香り成分を液体に移したい場合にはどうしても醸造アルコールを使用するんでしたよね。そして純米酒は濃厚な味わいがあるため、肉料理や旨味成分の強い料理にはマッチするんでしたよね。また純米酒は強い香りがないため、食中に飲む日本酒としても適していました。一方、吟醸酒や大吟醸酒はフルーティーな香りのする日本酒でしたね。ただこのフルーティーな香り、作り出すにはとても大変で、お米を削って低温にする、こうした酵母にストレスを与えることで生み出されていました。お米の表面の 40% 以上を削ったものが吟醸酒、そしてお米の表面の 50% 以上を削ったものが大吟醸酒でしたね。吟醸酒や大吟醸酒はフルーティーなため、若年層や女性からも支持されていて、近年日本酒の消費量に占める割合は高くなっていました。ということで、純米酒と吟醸酒いかがだったでしょうか。皆さんは純米酒と吟醸酒だったらどちらがお好みでしょうか。私は吟醸香のする吟醸酒や大吟醸酒がとても好きなんですよ。でも実はコンプレックスがありまして、日本酒通の人って純米酒が好きっていう勝手なイメージがあるんですよ。純米酒こそ日本酒の本流であって、あくまで吟醸酒や大吟醸酒は亜流なんじゃないか、純米酒が好みになれないというのは私の味覚が発達していないからなんじゃないかなと思っていました。そんなある時、知り合いのミシュランシェフにこの話をしたことがあったんですよ。そのシェフはとても素晴らしい紳士の方で、私の悩みを真摯に聞いてくださって、こうおっしゃってくださったんです。熊さん、そんなことはありませんよ。それは好みの問題です。私は吟醸酒や大吟醸酒にも素晴らしい日本酒たくさんあると思っていますよ。そんなシェフの優しい言葉、今でも忘れません。そのシェフの言葉を忘れずに、私も日本酒の魅力をより深く学んでいきたいと思っています。そしてこれから日本酒の講義、まだまだ続いていきます。皆さんに日本酒の魅力をもっともっと知ってもらえるように、次回以降も分かりやすい動画を作っていきたいと思います。最後になりますが、今回の動画がいいなと思ったら高評価、チャンネル登録をどうぞよろしくお願いいたします。それでは次回もまたお会いしましょう。それではまた。